でまず初めにですね、甲状腺がんと診断を受けて、まあ、心配になったり、悩んだりされたことは何ですかという質問については、結婚というお答えがですね、大変多くって、5割以上を占めました。例えばまあ、グラフで見て、その右の方のですね、出産っていうのは、まあ、もちろんその女性に特有な形になるわけですけども、この数を超えてですね、やはり男性の方でもですね、結婚、ということでのご心配をなさっているということですね。で、まあ、治療費についてもご心配が高かったということです。で、いろんな不安につきましては、特にまあ、若い年齢であるということで、非常にその将来についてのですね、健康の問題というのが不安が大きいというふうに思われます。で、また特徴的でありましたのは、被爆に対する不安と、まあ、差別への不安というのは福島県内の方が、まあ、かなり割合が高くて、県外の方は、まあ、それに比べてですね、かなり少ないというような、これは特徴があったというふうに思っております。で、次に、診断後予定していた、まあ、2番ですけれども、計画、を変更断念したことはありますかということなんですけれども、約4分の1に当たる方がですね、こうした計画、まあ、計画というのはもう進学とか就職とか、かなり、人生の中で大きな出来事としてですね、断念したことがあるというふうにお答えになりました。で、具体的には自由記述もいただいておりまして、下の方に書いてありますけれども、学業としてはですね、やはり学校を途中で辞められたとかですね、休学されたというような方もいらっしゃいます。で、休むことが増えたというようなこともありますし、まあ、就職ではですね、まあ、他のがんの場合でも問題になるかと思うんですけども、そのがんというだけで内定を取り消しになったというような例もございました。で、あとはまだ仕事とですね、治療との関係ということで、やはり就職先をですね、一定の時間の会社に変えたとかですね、まあ、内定が決まっていたところも変更するというようなこともですね、ありました。まあ、日常生活的にはやはりその傷のことが気にかかるというようなことがございます。で、次に診断結果を、まあ、どの程度の方に知らせていらっしゃいますかということなんですけれども、まあ、家族のみという方がですね、結構まあ家族のみといいますか、ご家族にはまあもちろん話していらっしゃるんですけども、一人誰にも知らせていないというような方もいらっしゃいました。で、まだですね、やはり他へのこの共有といいますか、情報の共有が少ないというふうに思います。で、少ないがゆえに、やはりサポートがですね、社会的なサポート、あるいは周囲のサポートというのが受けにくいようなこともあるのではないかというふうに感じております。次に医師や医療機関に対し改善を求めたい内容ということについてお聞きしましたところ、やはりですね、急にこういった甲状腺がんが増えたということを反映してですね、で、これまで専門機関もそんなに多くはなかったわけですね。特に若い人にの病気ではありませんでしたので、そういうことで、まあ、専門機関が少ないということを反映して、予約が取れなかったり、非常に病院に行ってもですね、待ち時間が長いということが言われております。で、また小さいお子さんですと、親御さんが付き添っていかなければなりませんので、その度に、まあ、お仕事を休むとかですね、そういった点で まあ、改善できればという、近くでもっと近くで受けられればということもご希望がございました。またもっと詳しく、説明をいただきたいと、まあ、特に小さいお子さんの場合は、まあ、できればお子さんがいないところでお話ししたいとかですね、手術のこと、それから再発のことやですね、手術した後に薬をずっと飲まなければならないということを聞いたのが非常に遅かったですとか、まあ、そういったその治療に伴う情報がですね、十分に患者さん
に行き渡っていないのではないかというふうに思われる事例も見受けられました。この間この基金にですね、全国そして海外からも寄付が寄せられておりまして、その総額は3300万円に上っております。今回900万を超える寄付をしたわけですけれども、事務費などもかかっていますが、第2期に向けて、さらに基金を集めていきたいと思いますけれども、活動できる状態かなと思います。受給者からのメッセージですね、ぜひ読んでいただきたいと思います。例えば3人目の方でですね、将来のことは分かりませんが、女性であるからこその結婚出産などについての不安は未だに消えませんと、甲状腺がんなどで差別のない世の中になってほしいですと、同じような方がいた際に共に助け合っていきたいと思います。私も次につなげられるような人になりたいですというような非常に心打たれるようなメッセージがありました。裏面のですね、一人目の方はご本人にまだ告知できてないというようなことが書かれてますし、二人目の方などを見ていただきますと、親である私自身不安と戸惑いばかりですと、何がいけなかったのだろうか、何をしたことがダメだったのだろうかとずっと考えていますと、子どもの将来のために福島にいてはいけないのではないかとの思いもあり、実家のある宮城で暮らすことにしましたが、その頃にはもう悪い意味は芽生えていたのか、考えてもわからないことに苦しく悲しい気持ちでいっぱいになりますと、受診先の医師は原発との因果関係はわからない、違うと思いますと話されます。本当にそうなのでしょうか、どこに走ってよいのかわからない、やるせない悔しい思いが大きいですと、経済面での不満も含めて受け止めてくださる方が日本にいらっしゃることを心強く思います。日本国内で甲状腺がんについて理解が得られること、原発との関連を明らかにすることを強く願っていますと、こういう最後の方もですね、息子は大学4年になり就職活動をして内定が決まり、その内定先の健康診断で甲状腺のがんが分かりました。家族全員晴天の霹靂で正直途方に暮れましたと。家族と別れて一人暮らしをすることになっていた方がこうなってですね、本当にケアができるんだろうかというの不安が、息子のような若い人のための陽動治療時の食事の支度のコツや働きながらの治療についてさまざまな情報を入手できると助かりますと、本当に、就職したところ の健康診断で分かったなということで、どんなに衝撃かということが分かっていただけるかと思います。こういったさまざまな声をヒントにして第2期を考えていきたいと思っておりますが、一番要望が多かったのは医療情報ですね、そういうものを得たいということなので、この点に関してはこの後事務局から詳しい報告があると思いますが、日本女医会のですね、ご協力を得てですね、そういう、医療相談を展開していける体制になりつつあります。詳しいことはまた後でご報告したいと思います。それから実際に申請されている方の状況でですね、千差万別なんですが、本当に経済的に困窮されている方がいるなということが分かりました。継続的に支援が必要な方ということ方をどういうふうな基準で、特定するのかなかなか難しい要素があるんですけれども、本当に困っている方に、深くフォローしていくというようなことも、考えていきたいというふうに思います。また甲状腺がんという病気自体についてですね、社会全体の理解を深めていくような活動というものもしたいと思っています。先ほど崎山代表理事の方からも申し上げましたが、4歳児の方からの申請があるってことに僕らはびっくりしたわけですけれども、その県民健康調査をですね、その受けていて、そしてその実際に4歳で、
発症し4歳だ事故時4歳だった方が発症していると。しかしそのことがですね、県民健康調査 の委員会の中でですね、事実として取り上げられて、そのことを事実として、議論されていなかったということは紛れもない事実で、その4歳以下の5歳以下の発症はないということでですね、この因果関係の推論がなされていたと。そこは非常に大きな問題だと思いますし、もう一つやっぱり、この調査とそして情報を出していく仕組みの中に大きなエアポケットができていたと。2500人ものですね、経過観察になっている人たちがその後発症してもそのデータは出ない仕組みだったということはですね、何よりも大きな驚きです。そのこと自身は一部の方々はそれは分かっていたというふうなことをおっしゃる人もいるんですけれども、この県民健康調査の委員会のメンバーでもですね、そんな仕組みであることは知らなかったとおっしゃっている方もいるわけでですね、誰がこういう仕組みを作ったのか、そして2500人の現状はどうなっているのか、情報を絶対把握しているはずですから、この音を明らかにしていくということが非常に大きな課題になったと思います。報道の皆さんからも、この点の情報をきちんと明らかにしていく、義務が、福島県、県立医科大学、そういったところにはあるということをですね、ぜひ明らかにしていただきたいと思います。もう最後にもう一点だけ、甲状腺がん以外の病気、例えば白血病とかですね、そういう病気の、お子さんをお持ちの方からも、この基金にご連絡が寄せられております。そういう白血病についての支援はされないんですかというような質問なんですが、この点は、ちょっと今すぐ、判断ができませんけれども、まずその状況を調査することから始めてですね、支援できるかどうかも検討してまいりたいと思っております。以上でございます。これまで検討委員会って26回やられてるわけですよね。それでそこで報告されている数字をもとに、いろいろな専門家がたくさん集まってですね、長い時間をかけて議論をしているわけですね。でその議論のベースになる数がですね、信頼できないものであるということが分かったわけで、でそれの中に当事者の中で知ってらっしゃった方がどのぐらいいらっしゃるのか、検討委員会の委員の中ででもこの事実をご存じなかった方はたくさんいらっしゃるんではないかと思うんですね。でそういうとなる、検討委員会の存在自体が一体何なのかっていうことになると思うんです。でその数字は日本だけではなくて海外にも報告されているわけですよ。そうすると日本のこういう科学者とか専門家の信頼性っていうこともある意味問われることになると思うんですね。でそういう意味で非常に重要なことだと思うんです。でですから経過観察というところで今まで報告されなかった中にどのぐらいのがんの患者さんがいらっしゃるのか、それをはっきり県立医大だけではないと思うんですが、データは厚生労働省の方に入っているんじゃないかと思うんですけれども、そういうところをはっきり検討会の方にですね、数を報告するというシステムをちゃんと作ってほしいということだと思うんです。それはもう日本としての義務だと思うんですよね。同じことなんですけども、経過観察にしたわけですよね。その人たちはリスクが高いというふうに考えたから経過観察になってると思う。でそのリスクがどうなったのかということを見極める義務がですね、当然あったはずで、そしてそのデータも まとめて出す義務があったと思うんですね。こういうふうにした理屈としては、経過観察になった後は医療の問題だから調査の問題じゃないんだという、そういうよくわからない理屈になってるんですけれども、調査やってて医療に回した経過観察の人はですね、データから含まれてないということは、公式によく読めばそういうふうに読める文章になってたというふうに言うんですけれども、誰もそんなことは認識しないで議論してたわけですよね。で そこはその制度を作った人と議論されてた人の間でこう情報ギャップがある。これは本当に僕はかなり重大な問題で、今政府が進めている基幹政策というものが本当に正しいのかどうかということのですね、根底に関わる問題なんじゃないかなと思います。